今回は、弾丸論破、一番ショックを受けたお仕置きシーンって何だった?に対する反応集を紹介していきます。それではご覧ください。一番きつかったお仕置きは?ななみ。ななみ、花村。まあななみがきつかった。ななみはもうゴリッゴリに感情移入してたからな。きついで言われたら、ストーリー込みでななみ声そうそうねえだろ。ななみをお仕置きするしかない状況に追い込まれて、ゴリゴリ削られるプレイヤーのメンタル。ひなたくんもバグるからな。6章探索中。ゴールで殺すのいいよね。アニメ絶望編はどう考えても、ななみお仕置きのために作ってるなって念入りすぎる。エゴチータン鉄球も、とんでもないお仕置きだよ。チータンが二度も死ぬの辛い。さくらちゃんの自殺はなかなかきついものがある。遺書偽造はだいぶダサかったな私様。設定上のアイドルのお仕置きと、スイマーのお仕置き、結構きつかった気がする。舞園さんは確か、トラバサミステージとかそんなんだったけど、朝比奈さんの没お仕置きってなんだっけ?水中イリュージョンショー。モノクマが幕を下ろしてあげると、サメだかシャチだかに食われたのか、いなくなって大成功ってやつだったと思う。お仕置きではないけど、大馬の死に方が一番嫌だ。もう絶対助からないとしても、そのまま毒で死んだ方がマシだよあれ。あれって、毒で死んでからプレスしたんじゃなかったっけ?よく覚えてないわ。カメラ使えなくして、桃田、大馬くんは、どっちで死んだんだろうね。ってお話。結局圧死。V3 の5章は、普通に考えて、桃田なんだと思ったけど、これまでの積み重ねのせいで、あいつならやりかねないって、刷り込まれてるから、マジ感だったわ。アポのお仕置き後の空気が好き。千本ノックで、青ざめてるみんなの顔が流れるシーンで、モノクマも青ざめてるカットが入るの好き。痛みとか辛さがリアルに想像できるやつとか、ホラーの文脈でゾッとするやつは人気だと思う。千本ノックはリアルにダメージ想像できるのがエグい。ノックとピアノが悪い意味で印象に残ってる。ギャグっぽいのは平気だった。とんかつもだけど、やっぱ最初の事件のお仕置きは気合入ってる気がする。人間とんかつはエグすぎた。赤松さんの死因は骨折か窒息か圧殺か。最後まで生きてはいないだろうな。ピアニストに初心者用の曲を失敗させて、ブーイングの中で殺す。通話ビジュアル的にはそうでもないな。手押し置きが続いた中でのテトリスの緩急がエグい。辛い。キャラにふさわしい火炙り。に見せかけて、消防車で世界観台無しにする太鼓さんのが、コンセプトとしては好き。散々悲惨なの見せられてきたから、病死で勝ち逃げはスカッとしたよ。一旦宇宙に行く、やっぱり地球に戻る、という上げて落とす演出で、上げてる瞬間に死んでるのもいい。ロケット打ち上げ失敗は、カタルシスすごかった。宇宙飛行士が宇宙で笑って死ぬってのがね、あのシーンで、キャラとしてすごく好きになった気がする。桃田はお仕置きのはずの宇宙旅行で、宇宙に行く夢を叶えた上で、落ちずに死んだから、黒幕への意趣返しとしては最上。キルミさんのやつがエッチ、かつ惨めで好き。黒下着いいよね。俺が望む死に様のすべてを叶えてくれたのは、メイドさんだった。生きるのに必死な女の子いいよね。ワンチャンあるかも、と本人の必死さと、どうしようもないくだらなさを、メイドはやってくれた。猫踏んじゃったわ。展開と対象も相まって本当におつらい。猫踏んじゃったわ見た目がエグい。だんだん顔に血が溜まって、窒息死していくのがつらいよね。お仕置きシーンには、セリフがないのも良さだけど、声があったら、どんな声を出していたんだろうか。非公式なファンの考察だけど、最初の落下で両足が骨折していて、鍵盤を踏まされるたびに、足に激痛が走ってた解釈、妄想、好き。メガネが悪いよ。せめて2周目の一章で、メガネを犯人にして、処刑とか見たかった。犯人捏造って、苗木処刑のリスペクトか知らんけど、最初の裁判でやることじゃないよ。一章で犯人探すとなると、アンジーを全力肯定する再ハラになるぞ。マジかよゴンタ最低だな。二章で、東条さん逃げてー、とか言う前振り、最高に性格悪くて好き。ヘイト稼ぎ力に関しては、つむぎちゃん、めちゃくちゃ優秀な首謀者だと思う。開幕から、1と2の5章クラスの絶望が来るとは思わなかったよ。赤松さんの処刑って、例のあれを含めてると、胸クソ度が爆上がりするんだよな。首吊りって、糞尿から涙、よだれ、汗まで、全部ダラダラなんだそうな。それをプレイアブルの女性キャラでやるという。キリギリさんの処刑シーンは、あのキリギリさんも、こういう顔するんだな。ってなった。あのぐっと目をつむった表情は、死への恐怖とか、黒幕を倒せない無念さとか、いろいろ混じってると思う。選択肢ミスってすまねえ。と思いつつも、多分優越の顔してたわ俺。
その後の、子供をあやしてるスキルが最高に気持ち悪い。黒幕へ復讐しないのかよ、とか、同じ女と3人が寝てる状況が嫌すぎる。一番恐ろしいのは、それが苗木くんの妄想か想像って扱いなところなんだよな。下手な同人とか AV より、ハイレベルな想像力してるよ苗木くん。3割で確定するんだよな。なぜ深は A になってるんだろうね。バターがトラウマでした。生理的に無理だった。性癖が曲がる。本人の誇りの才能を元にして、馬鹿にしながら命を奪うの最高に来る。一番ざまあなのは塩。お仕置きの中でも、駿河プラスかまゆでの拷問コンボは、結構グロいはずなんだけど、塩でギャグとかすの草。本編中の設定で言えば、100% 悪意で犯行を犯した、珍しいキャラ。犯行に及んだ、やね。アンチオツ、100% 善意で姉さんのためだからね。善意を自称しても、相手にとって悪いことだと理解してるから、殺人計画を実行してるわけだよね。それを悪意ある行動と言うんだよ。千本ノックはすぐ死なないよう、相手何球使ってます、とかいう設定もあるのがほんとえぐい。千本ノックは最初のインパクトとして、この上ない仕事をしてた。コイン集めと通信棒目に、何回も使ってごめんね、桑田くん。えぐすぎて、アニメでは若干マイルドな演出にしてるんだよな。あれを発売時の店頭 PV で流すというね。もう少し考えろよ、コンプライアンスを。ノックかな。最初だし、痛みが想像しやすいやつだから、周りの反応が入るのも良い。私様が最後の最後に、あ、こや死ぬわ、ってめっちゃ間抜けな顔するのすごい好き。真顔になったのは、お仕置きにも飽きたから。って説好き。あれだけ興奮してた、人生最後にして最大の絶望にも、途中で飽きちゃって絶望っていうのが、実に私様っぽい。アニメに肯定的な俺でも、洗脳映像はがっかりしたよ。その意見に賛成だ。宇宙旅行は無印でも使われていたから、桃田の時は、それも含めて一矢報いたって思った。しかもあれのおかげで、キーボのアンテナ取れて話進むしね。あんな雑にアンテナ取れていいんだろうか。それも含めて、チーム弾丸論破の演出ってことかな？あれは完全に想定外。白金があれのせいで、批判が多かったとか、論破終わりかけたとか言ってたし。幽霊に塩巻くは、変な虫出るわで、V3 もバーチャルかと思ったのに。ロボットは喋るしか。前ここで、V3 バーチャル説の考察サイト見たけど、あれ面白かった。モノクマ、ゲームだよこれは。わい、めたいねー。6章到達後、は？人間天ぷら、食用柄、よく揚げ物するから、油羽根の火傷の痛み思い出して、うげって思った。こういう話題が来たから、原作でお仕置きされなかったキャラで、見たかったキャラは誰？というのをみんなに聞きたい。自分は夢野のお仕置きとか見たかったわ。トガミが見たい。多分セレスさんみたいに誇りを持って死ぬ。無印はお仕置き没案あるよ。残念だけど、トガミの処刑は、君の予想とはかけ離れてる。味のフライとかす夢の。才能がお仕置き映えしすぎて、生存予想最下位だった女だからな。事前生存予想1位、2位、最下位の3人が生き残ったんだよな。夢野は消失マジックで、種も仕掛けもありません。で、本当に消え去るお仕置きかな。人体切断マジックの方が映えると思う。表情も見れるし。キーボが苗木のお仕置きみたいなので、鉄くずになるところ見たかったなぁ。題名、廃品工場見学、とかで。キーボのお仕置き妄想は、ニコ動にファンメイド動画上がってたはず。頭モノクマ。V3 の一章は衝撃だった。論破していくほど苦しくなるあの感じ。記憶消してもう一度やりたい。終盤まで黒がさっぱりわからなくて、すごくドキドキしながらプレイしてたわ。すげえわかる。嘘だろ。やめろよ。ってあの感覚、まさに絶望。花村くんのお仕置きは、生地実家を示唆されただけに、後味が非常に悪かった。お仕置き自体はコメディー調だったけど、てるてるは舞台版だと、別の意味でエグくなってるからそれも好き。うわぁ。最悪に悪趣味。ワンの大和だといい、食べ物関係のお仕置き本当無理、エグいしんどい。一番笑えるのが塩なのは満場一致。スーダンのアルターエゴじゃね？やったれー、という気持ちと爽快感で満面の笑みだった。困惑しかなかったギャルゲー風オープニングが、まさかの勝利用 BGM として流されるシーンは胸が熱くなった。やったれうさみ、って気分になった。カタルシスって点で言えば、2は頭一つ抜けてるって個人的には感じる。私様はプレスされたのに、目やら腕やらは欠損もせずにあるという。肉体強度かない。少しでも長く苦しむために、プレスの強度を弱くしてたんじゃないか？
中学生の頃に弾丸論破に触れたせいで、よな趣味が付与されたんですわ。悪趣味でたまらんのは、あんだけ出てた石丸のお仕置き。僕はアンジーのお仕置きが見たかったです。前園、赤松、戸上、東条、朝比奈、星、無印のお仕置き没案は、いくつか V3 に流用されてた感がある。積み木はレーティングの問題で、宇宙へ行く感じになってるけど、実際は麻薬を致死量入れられて、オーバードーズになって死亡なのか？それで合ってるはず。年齢制限のせいで、描写がかなり規制されてる感じ。かっこいいのは田中。バターもエグいよね。本人に自覚なかった上に、ただただひどくてグロいお仕置きだったからな。虫苦手だったのでなおさら見れなかった。あまり話題に上がってないのは、セレス、ペコ、積み木、ガンダム、ゴンタあたりか？一発ドカーン系が多い気がする。やっぱりじわじわ系の方が印象に残るな。田中は魔法陣が光った数秒間、ワンチャンあるか？と思ったら普通に死んだ。あの光なんだったんだ。モノクマ、ゲームだから。V3 の一章のせいで、未だに猫踏んじゃったトラウマだぞ。その代わりに、弾丸論破のオタクたちは、月の光を聞くとす、と、静かに涙を流すようになったという。トンカツの丸々みたいなので、一番見てみたいの誰？俺は赤松さん。関係ないけど、アジフライ食べたくなってきたなぁ。なぁ。自爆で特攻しろとか言われてたけど、本当に特攻するやつがあるかよ。これだからロボは、あのエンドは妙に気持ち悪く感じて、一時期トラウマになった。あれってトウコちゃんとの子みたいに思えたんだけどな。顔の自信なさそうな困った顔。無印のビジュアルファンブックで、子供3人とも朝比奈が母親って明言されてたはず。通が半分くらい微妙なお仕置きだったから、V3 は超過激で最高だったよ。バターがサイコポップの狂気を一番感じて、体勢つくまで、お仕置きの中で一番トラウマだった。なんだかんだ、一番最初に浮かんだのがナナミだったので、やっぱ通してやってたら、高確率でそうなるんやなって。このゲームシリーズ、システムが面白そうでやってみたいと思うけど、人の死に様を、小感覚で見せられそうなのがきつくて手が出せない。そういう感性を持っているなら、V3 までやってみてもらいたい。ぜひ、ワン、ツー、絶対絶望少女アニメ3をプレイ&視聴して、V3 を楽しんでほしい。やっぱナナミの上げて落とすじゃね。赤松さんは犯人判明後でもアジェントしてたのに、お仕置きエグくて口ポカーンだった。ナナミはメアリースーすぎてな。特にアニメ。言いたいことはわからなくもないが、少なくともメアリースーは御用だ。こんなにエグいお仕置きだらけなのに、たった一つだけみんな笑顔になれるお仕置きがあるらしいっすよ。悪趣味だね。V3 のお仕置きは、基本的にエグいけど、飛び抜けて処刑感が強いのが4章だと思う。あれだけポップ感や皮肉要素が全くなくて、純粋な惨殺になってるのがむごい。狛江田が前段装填済みの銃撃っても、銃だけが暴発して、本人はなぜか無傷に終わりそう。静かなるドンにそんな敵キャラがいた。ナナミとかいう、アニメで疎まれるようになるヒロイン。お前らの隠し事なんてお見通しだよ。って意味も込められてて、なかなかにショッキングだったなぁ。だからこそ、苗木のお仕置きの時が輝くんだけど。積み木は万が一にも犯人にはならんやろって、何があっても被害者側やろって思ってたから、安心して絆あげてたのに。キルミーのお仕置きの時に現れた謎の一般人たち、あれチーム弾丸論破スタッフだとしても、この空間って他にも人いるんだ、って驚いた。あれ、お仕置きが始まっていて、モノクマの仕込みみたいなもんだから、あんまり気にはしなかったかな。未来編と絶望編のアニメと、V3 はなかったことにしてほしいレベル。桃田のお仕置きが語られて嬉しい。基本ネタバレの話題だから、語る場所が少なくて寂しいんだよ。なんやかんやで、ワンの最初のやつ、初見時は、やらせや演技の類を疑いプレイしてたから、ああ、これ、入れ替わり等々もなく、ガチで処刑されてるわ。ってジャンルを理解した。ゴンタめちゃくちゃいい子だったから、ゴンタのお仕置きも辛い。人の努力の結晶を、クソみたいなモノクマボールにするのいいよね。やっぱナナミかな。殺し方もエグいし、アニメでまた死んだ。モーターサイクルデスゲージとか、暴れん坊少女とか、猫踏んじゃったみたいに、めちゃくちゃ仲が良いキャラの目の前で、痛めつけるのいいよね。セレス、ペコ、キルミと、全シリーズで、一回は、絆あげてる途中のキャラが黒になってる愛の見る目のなさよ。お仕置き関係ないけど、キーボくんには死んでほしくなかったな。赤松ちゃんのあれは、首吊り演奏では意識が飛んだだけだと思いたい。蓋のあれのとこで確実死亡したと思いたい。そうじゃないと、なんか、そそられない。